ロレックスがどんな技術を投入するか、どんな一手を打ってくるかっていうのが時計好きにとっては非常に大きなトピックになるので、注目を集める内容であるかなと思っています。時計通信編集長の須川です。今回はロレックスムーブメントの凄さということでお話をしたいと思います。少しマニアックな点もあるかと思いますけども、できるだけ分かりやすくお伝えしようかと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。今回はロレックスのムーブメントの凄さをお話ししていきたいんですけども、その前にロレックスはですね、技術的にも素晴らしいメーカーっていうことをぜひ皆さんに知っていただきたいんですけど、ロレックスは三大発明をしているという話があるんですけども、これはですね、まず、オイスターケースというのを開発して中に水が入らないような防水性を高めたという技術革新をしていますというのが一つと、あとはですね、パーペチュアル、これ簡単に言うと自動巻きのことなんですけど、ロレックスは今のスタンダードになるような自動巻きを開発しているということも言われています。そしてもう一つですけども、デイトジャストという機能を開発しているんですけど、これ今の時計の日付ってディスクで何日何日ってありますけども、そもそもあれをスタンダードにしたのもロレックスですし、その日付が夜中12時ぐらいにカシャッと一瞬で変わるということを開発したのもロレックスですので、このように今の時計の基準になる基本となる技術はロレックスが確立してきたということがありますので、この三大発明についてはこのロレックスの技術的な凄さというのを知っていただくには欠かせないお話だと思いますので、最初にお話をさせていただきました。ではここからが本題のロレックスのムーブメントの凄さについてお話をしたいんですけども、私としては今回このムーブメントの凄さについては3つのポイントに分けて考えていますので、1つ目としては利便性を追求している点があります。そして2つ目は耐久性を追求している点があります。そして3つ目ですけども、トレンドリーダーである点を挙げたいと思います。ということで、まずはロレックスムーブメントの凄さの1つ目として利便性を追求している点についてお話をしたいと思います。利便性の追求の凄さの1つ目としては、3日巻きパワーリザーブをスタンダードにした点を挙げたいと思います。今まではゼンマイを満タンまで巻いて放っておくと2日間は持ちましたというところが普通だったんですけども、それをロレックスは1日延ばして約3日間、これをスタンダードにしてきました。今までも従来もこのパワーリザーブが長い時計というのは、いくつかあったんですけども、ロレックスがやりたかったのは、機械ムーブメントの大きさはなるべく変えずに2日巻きから3日巻きのパワーリザーブにしたいということに挑戦して、今それを実現したというお話になっています。これがどういったやり方によってできたかっていうところで言いますと、ゼンマイを入れる壁を薄くして、少しでも大きなゼンマイが入れられるようにという工夫をして、ここでまず少しパワーリザーブが伸びるということを実現しています。そしてもう一つやっていることがありまして、それがクロナジーエスケープメントというものを最近搭載したということをやっていまして、実際このムーブメントを見ていただきますと、この肉抜きした雁木車という歯車があったり、その雁木車とアンクル詰め石という部分ですけど、この形も従来のものとは変わっていますので、脱進機の核となるような部品、ここをかなり軽量化もしくは形を変えてかなり少ない力で動かせるようにしているというのがこのクロナジーエスケープメントです。今まで通りのモデルがより長いパワーリザーブで使えるということですので、非常に便利になったということになっています。そして、もう一つ、利便性を追求している点としては、日付の変更禁止時間帯がなくなったという点があります。今回ロレックスはその日付ディスクを変えるこの部品自体にバネ性を持たせて、もし2つの部品が同時に引っかかっている状況であっても、そこで日付操作をして変えても、この日付の部品が引っ込むようにバネ性を持たせてできていますので、夜中に日付ディスクを変えても問題ないですよというふうに技術革新をしてきました。ここまで2つの利便性の追求してきた点をお話ししましたけども、他にもいろいろと利便性を追求した点はあるんですけども、最新の機械ではこの2つが利便性の点では大きなトピックかと思いますので、今回はこの2つを紹介しました。ロレックスムーブメントのすごい点の2つ目としては耐久性の追求をしている点です。じゃあこの点についてお話していきたいんですけども、まずムーブメントを実際見ながらお話したいんですけども、こちらのムーブメントがロレックスの最新ムーブメントの3200系32系のムーブメントなんですけども、まず一つ最初に紹介したいのがブルーパラクロムヘアスプリングという部品があるんですけども、この青いゼンマイ
これはヒゲゼンマイという部品なんですけども、この部品が今回すごいなっていうところになっているんですけど、最新のテクノロジー、最新の素材を使って衝撃、そして磁気に強いという特性を持ったブルーパラクロムヘアスプリングに変えることによって、時計としての衝撃性、対峙性というのを高めているというのがこのブルーパラクロムヘアスプリングになっています。次に見ていただきたいのが、この赤いルビーの上に乗っている金色の部品ですね。これがパラフレックスショックアブソーバーという部品になります。これはですね、簡単に言いますと、ここの部分というのは時計においてはペースメーカーのような存在で、ここを規則正しく動かすことが非常に大事ということになっていますけども、どうしても腕時計の場合に衝撃を受けてしまうということもありえます。で、こういった衝撃が加わった時に、このペースメーカーがちょっとその衝撃で若干位置がずれてしまっても、ちゃんと元の位置に戻ってくるようにこのバネ性を持たした部品をつけるんですけど、ここのことを耐震装置と言ってまして、この耐震装置の形が従来のものよりもちゃんと復元力といいまして、真ん中にちゃんと元の位置に戻ってくる力が強いものに変えましたと。これがパラフレックスショックアブソーバーという新しいタイプのドレックスが開発したこの耐震装置になっています。はい、そして次に見ていただきたいのがボールベアリングローターという部品になるんですけども、最新のこの32系の機械になった時にボールベアリングローターの方に変更しています。ただこのボールベアリングが一般的な他のメーカーが採用するようなベアリングとはちょっと違いまして、普通だと5個ないし7個ぐらいのボールベアリングを使うことが一般的なんですけど、ロレックスははるかに多い数のボールベアリングを使っています。これおそらく回転の安定性だったりベアリング自体の摩耗に対する対策だとは思うんですけども、こういったところでもロレックスがやはりこの摩耗だったりそういった耐久性により追求しているのかなっていうふうには見えますので、このあたりもロレックスの耐久性に対する改良なのかなというふうに見えます。はい、そして次に見ていただきたいのがロレックスのこのムーブメントのよく特徴として言われるこのレッドアルマイト加工された、要は赤い歯車があるという点が非常に面白い点なんですけども、この赤いレッドアルマイトの処理がされている歯車というのは一つ前のムーブメントの31系でも非常に印象的な部品ではあったんですけども、そのレッドアルマイトの歯車というのは最新の32系になった時も引き続き使われていまして、しかもですね、この32系になった時はこのレッドアルマイトの歯車プラスアルファ肉抜き加工までつきましたので、肉抜きレッドアルマイトの歯車になりましたので、従来のレッドアルマイトの耐摩耗性に加えて軽量化という要素も組み込んでいますので、ロレックスのこの耐久性に対するアプローチというのもまた新しいステージになってきて非常に面白い状況になっているかなと思います。その他にもマイクロステラナットだったりツインブリッジだったりと耐久性に関わる技術っていうのはいろいろあるんですけども、今回はより新しい技術を中心に紹介させていただきました。はい、そしてロレックスムーブメントの凄さの3つ目としてはトレンドリーダーである点というのをお話したいと思います。これについては分かりやすいのが先ほどご紹介した三大発明といわれる防水ケースだったり、あと自動巻きの機構だったり、あと日付の機構だったりと、こういったものをすでにロレックスが開発したものが時計業界の当たり前になっているという点というのがやはりこの凄さだと思っています。ただそれがすでに過去に起こってたことだけでなくて、まだ現在進行形で今もそれが起こっているのでちょっとご紹介したいと思います。まず、一つ最近の技術的なトレンドを起こした一つとしてはこのフリースプラングを挙げたいと思います。このフリースプラングというのはこの精度を調整するときにこのヒゲゼンマイという部品を直接触ることによってそのヒゲゼンマイの触ってる位置を変えて精度調整をするっていうのが一般的な時計に対してですね、このフリースプラングというタイプは周りについている重りで精度を調整するタイプがフリースプラングというタイプで、時計業界ではどちらかというと特殊なタイプでした。やはりロレックスを筆頭とした自社ムーブメントを採用するメーカーだからこそできたというのがこのフリースプラングタイプということになります。最近になって自社ムーブメントを作るメーカーが増えてきました。今では自社ムーブメントを作るときにはフリースプラングを採用するということが割と一般的になってきましたので、ここはロレックスが採用してきたフリースプラングがトレンドリーダーになっているような状況になっています。はい、そして、別の技術的なトレンドを起こした例としましては、垂直クラッチを挙げたいと思います。垂直クラッチというのはクロノグラフの動力をつなげる時のやり方の話なんですけども、これは歯車が横につながるのではなくて
こう縦方向に2つの歯車がピタッとくっついて回ると、この仕組みが垂直クラッチですので、この場合だとクロノグラフのスタートがエラーなしで確実に起こるという技術になりまして、これをロレックスは2000年からデイトナのムーブメントを自社ムーブメントで作った時から採用しています。でロレックスのデイトナがそれを使ったから、やはり他のメーカーもやはりそれに追随するように、やはりその技術を使って新たなクロノグラフを作り出すということをやっていましたので、やはりここはロレックスが完全にトレンドリーダーになったかなという例かと思います。今の例以外にも、先ほどお話したパワーリザーブが3日間になりましたという、この3日間パワーリザーブというのも最近のトレンドになっているという状況もあります。ここまでお話しさせていただいたように、ロレックスのムーブメントの凄さというのは、こう利便性を追求していたり、あと耐久性を追求していたり、あとその技術がトレンドになっていくというすごい点がありました。ロレックスが次このムーブメントにどんな技術を投入するか、どんな一手を打ってくるかっていうのが、もう時計業界、そして時計好きにとっては非常に大きなトピックになるので、非常にそういった大きな注目を集める内容がロレックスのムーブメントであるかなと思っています。はい、そして最後に、私はこのロレックスムーブメントについてすごいと思っている点で、特に強調してお伝えしたい点というのがありまして、それがですね、ロレックスは巻き上げひげ、ブレ毛ひげをほとんどのモデルで採用しているという点を挙げたいと思います。例えばパテックフィリップとかブレゲといった高級ブランドであっても、本当に一部でしか採用しないというようなひげゼンマイです。ロレックスは正確には数字は明かさないですけど、言われているのが、年産で70万とか、本当に一般メーカーからするとはるかに多い数を年産で作っているにもかかわらず、ほとんどのモデルでそういったすごいブレ毛ひげ、巻き上げひげを使って採用していますので、本当にすごいことだと思っていますので、お伝えさせていただきました。この動画が気に入っていただきましたら、いいねボタン、チャンネル登録、コメントをお待ちしております。そして、今回の内容は、ブログでもご紹介しておりますので、そちらもご覧いただくようよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。